ソレイプランニングです。夏の関門海峡ライブ中継に私たちも参加しております。ソレイプランニングでは調布を中心とした不動産を扱っています。また新築増改築のご提案、インテリア設計などにも力を入れております。専門のインテリアコーディネーターの方でご提案の方もさせていただいております。ぜひご相談ください。よろしくお願いいたします。ライブ中継をご覧いただいた後はぜひ調布へ遊びにお越しください。心よりお待ちしております。